はい、こんにちは。今日は2020年のネズミ年の年賀状を書こうかなと思います。ネズミを書きます。まず耳で足のとこかな。で、こうこうしてピッピッ、まあなんか適当なんで目とか書いて、尻尾黒、これすると可愛いな。それでまたお耳をピンクにしたいからこうやって塗ります。向こう側はなあっちに向いとるから。またほっぺた、これなんとなくネズミっぽくない？ちょっと可愛い感じになった。簡単じゃろう。で、開けまして、おめでとうございます。ネズミっぽいちょっと可愛い感じになりました。あとはまたここに服とか書いて、洋丹で書くとどうかな。すぐ書けるから簡単じゃし、やってみてな。こうやって年に一度な、こういうのが伝わると嬉しいが来るとな。だからこの頃も伝えれるかなと思います。なんとなくゆるゆるやってみてください。頑張らんでいいからな。ありがとうございました。